いらっしゃいませ。ようこそドリームクラブへ。予報によれば夜から雪が降り始めてホワイトクリスマスになりそうだとか。本当にそうなればとってもロマンチックですよね。どうぞ素敵な一緒に過ごす女の子を指名してくださいね。ご指名は萌木さんですね。かしこまりました。女の子のコスチュームにご指定はありますか？かしこまりました。それではこちらへどうぞ。
こで質問。人が減った分の仕事が一体どこに行くでしょう。めっちゃ頑張ってくれとった方たちやし、その仕事が全部こっちに来てるんよ。それが予想以上に大変やってね。私を求めてる人に嫌な話してるわ。大丈夫やないかも。ありがとう。最近なこのお店で君とおるんが一番の癒しになってる気が。あかん、甘えてばっかやあかんな。君の癒しになるんや。お姉ちゃんやからこの程度でくじけたらあかんよ。そうでもないよ、君がおるから頑張れるんやもん。癒し癒されの関係やね。ボトル残ってるみたいよね。こっちから作るな。お待たせしました。実は何度かあったんよ。ごまかせてるとは思うんやけど、あ、でも奥様は看護師
鋭い方やから気づいてるかも。知られたないねんけどな。迷惑かけてまうし。それにこのお店で私の秘密を知ってるの君だけや。二人だけの秘密みたいな感じやし、それはそれでやしな。でもお姉ちゃんとしては迷惑かけたないしな。お仕事先では静かに働きたいしな。それこそ超能力でなんとかならんのって思う時もあるわ。普通の女の子に戻るんは一体いつなんやろうな。お姉ちゃんアホの子ちゃうのに。アホは漫才の師匠芸やのに。もうそういう口説き文句今言わんといてよ。顔向けられんようになるやん。もう時間な。まだ一緒に降りたいんやけど。そう言ったらあかんよな。まだ追ってくれるんは嬉しいんやけど、お金使わすのがもったいないよ。一緒に追ってくれるんは嬉しいし。ありがとうな。なあなあ、お姉ちゃんの声って魅力的な？メイド仲間にそう言われたんよ。男の人から聞いてもそうなんかなって。なあなあ、教えて。それやったら君はお姉ちゃんの声好きな？そうなんや。君に言われると嬉しいわ。ドリンク飲み終わったんやね。次のお姉ちゃん頼もうか。ボトルのを入れてあげるな。このドリンクでええやんな。はい、どうぞ。お姉ちゃんおかしいところあった？もうもうもう。
時間とはいえ寂しいもんやな。今日は一緒にいてくれてありがとうな。このボトル残ってるし、お店で取っておくな。忘れて。